データをロードします。いいわね。するって言われても。それも寮母の仕事なの？エアコンは？何これ、カレー？普通、カレーをお弁当にするかな？冷めてても美味しい。
ジェットエンジンもプロペラもないのにね。別に、ちょっと、本で読んだだけ。こっちの本は写真がいっぱい載ってるわ。見てこれ。山の上を飛んでる。きっと最高の気分よ。上昇気流に乗って飛ぶなんて、まるで鳥になったみたいじゃない。何かしらこれ。なんでもないわ。行きましょう。ここ暑くてたまんない。Thank you.
もしもし、葵？私だけど。別に、どうしてるかと思って。どう？順調？そりゃそうよ。楽な仕事なんてないのよ。でも、今はその方がいいんじゃない？嫌なこと、思い出さずに済むじゃない。それとも、ママが恋しくなった？学校の方はどうなの？アゲハちゃん、綺麗になったわね。こないだ久しぶりに会ってびっくりしちゃった。あら、そんな風に余裕ぶっこいてられるのも今のうちよ。アゲハちゃん、これからもっともっと綺麗になるわよ。愛想もいいし、気遣いもできるし、間違いなくモテるわね。あらやだ、口が悪いわね。誰に似たのかしら。それじゃ、頑張ってね。トラブルがあったらすぐ言いなさい。それから、もし仕事が大変だったら、寮生に負担してもらってもいいのよ。超格安物件なんだから、そのくらいしてもらわないと。それじゃ。おやすみ、葵ちゃん。
何かしら、水瀬くん。え？だってあの子、足が不自由だから。いえ、
パカコーン。コウ。うっさいわね。何事よ。はあ、そんな理由で安眠を妨げたの。なんで私があなたの買い物に。用意するからちょっとだけ待ってて。おい、ハバネさん、おはよう。おはよう。ちょっと、なんであの子がいるのよ。リオの買い出しって言ったじゃない。行こう行こう。鶏もも肉でしょ。それからパプリカ、ピーマン、玉ねぎ。で、なんで私が一緒に来なきゃいけないわけ？パプリカパウダー、ホールトマト、生ハム、それから。掘り込むな！あ、重い。ねえねえ、ポテチ買っていい？ケチ。後でお金払うから一緒に入れといて。
にするな。ちくしょう。ハバネさんは欲しいものない？アイス。もっと高級なのがいい。労働と報酬が釣り合わないわ。そうだね。うん？そんなの使わないよ。これでいいのかな？これじゃ足りないかな。ビーフカレーっていうくらいだもんね。これでよしっと。そんな大きいのカレー食べるときに見ないですよ。
う。ごめんなさい。シーフードカレーっていうのもあるんだし、お魚も買った方がいいかな。美味しい。ハバネさん、ストロベリー派なんだ。私はクッキー&クリームかな。へえ、そう。美味しい？もちろんよ。ねえ。いやよ。まだ何も言ってないんだけど。ふん、ふん、ふん。一口だけでいいから！いやーよ、スプーン一つしかないんだから。いいじゃん、女同士なんだから。やったらやーよ、ケチンボ。わかったわよ、一口だけよ。はーい、ハバネさんありがとう。はーん。あ、私のハーゲンダッチが。これは違うのよ。この子がどうしても食べたいって言うから、一口だけ食べさせてあげただけで。違うったら。ぬふん、ストロベリーもいいな。ねえねえ、もう一口。もう終わり。だって私の分がなくなるもん。はう、ちょ、重いんだけど。私も手伝うよ、アイスのお礼。これどうやって切るの？わかった、やってみる。でしょ？野菜切って鶏もも肉と一緒に煮込むだけだもんね。
案外熱中するタイプだね。ふう、均等に切るのは至難の技ね。切るのね、分かったわ。薄いかな。わあ、おいしそう。お邪魔しまーす。なんかすごいね、今日のご飯。ねえ、もう食べていい？お腹ペコペコなんだけど。おいしい。こりゃいけるわ。サラダもどうぞ食べてくださいね。このサラダも美味しいね。なんか洒落てるし。
ふふふ、アゲハちゃんプロデュースだよ。それでアゲハが来てたんだ。自分が食べたい料理を作ってもらっただけなんだけどね。美味しくないわけじゃないのよ。そうそう、でも量が多いっていうか、うん。なんていうか、一色なのよ。ああ、わかる。すっごいわかります、ゆかさん。けど、今日の料理はカラフル。葵くんの料理も豪快で嫌いじゃないけどね。美味しくないわけじゃないのよ。でも、ほら、最近暑くて食欲もそんなにないし。途中で、飽きちゃう。でも、これ本当に美味しいよ。おかわりしたいくらい。わかった。水瀬くんが大変なの見ていてわかってるから。実はちょっと気になってました。屋根の雨漏りも直してくれたしね。
こんな美味しいご飯、毎日食べられるんだ。いいなぁ、りょうこ。私もここに住もうかなぁ。それだけでいいの？でも、ハバネさんは…今日の料理だって、手伝ってくれたんだよね。あなたたちが無理やり付き合わせただけを…別にいいけど、そのくらいなら。それができるんならすごくいいと思うわ。私もそう思います、ゆかさん。私、前からちょっと変だなって思ってました。こちらこそよろしく、りょうぼさん。かたりちゃんもよろしくね。いいって。葵が困ってるとき、私が助ける。普通なことでしょ。おお、アヒルさん、どうしたの？見送りに来てくれたの？わが。じゃあ、部屋に戻ったら伝えて。今日は楽しかったねって。
かわいい。うん、またね。くっくっ。ハット、どこ行ってたの？はい、おやつのキュウリ。くぁ。ねえ、聞いて、ハット。今日ね、私、ご飯作るの手伝ったのよ。鶏肉の、なんとか煮込みって言うんだけど、みんな美味しいって言ってた。私も食べたけど、本当に美味しかったの。すごいでしょ。ぐっぐっ。もうすぐ、今日が終わっちゃう。楽しかったな。